今日は暑い夏に最適な超立体マスクを紹介していきます。膨らみがあるので鼻や口に触れず、化粧もマスクに使えないので汗をかく季節に最適です。ミシンでも作ることが可能ですが、今回は手縫いで作っていきます。大人サイズ1サイズと子供サイズを2サイズ作っていきます。とても簡単に作れるので、ぜひ参考にしてください。同じサイズの布を2枚用意します。今回は黄色を裏地として使いますが、同じ布でも大丈夫です。それと2本ゴムを用意します。まず中表に布を合わせます。中表に2枚の布を重ねたら、上下ともに端から1センチのところに印をつけていきます。そして待ち針で留めていきます。そして今印をつけた1センチのところを縫っていきます。下側も縫っていきます。上下ともに1センチのところを縫いました。そして縫い代を裏布側に折り返します。この縫い代を折り返すことによって表にひっくり返した時に形を整えやすくなります。表にひっくり返します。上下のそれぞれの端を型崩れしないように縫っていきます。ミシンの場合も同じように端をコバステッチをかけていってください。まず待ち針で留めておきます。下側の端も縫っていきます。上下ともに縫えました。上端から6センチのところに印をつけていきます。そして表にひっくり返して今印をつけた6センチのところを折っていきます。待ち針でしっかり留めておきます。そして端からそれぞれ 10.5 センチのところに印をつけていきます。で今印をつけたところからこの角に向かってラインを引きます。そして今ラインを引いたところを縫っていきます。反対側も縫っていきます。
そして今縫ったところから1センチの縫い代を残して角を切っていくんですが、ミシンの場合は縫い代のところにロックミシンをかけていただければ生地の縫いほつれも少し防げると思います。手縫いの場合はほつれやすい生地を使う場合は今縫ったところの外側の約 5mm のところにもう1本縫い目を入れておくといいと思います。1本目の縫い代の外側 5mm のところもほつれ止めで縫いました。そして最初の縫い目から約1センチのところを切っていきます。2本目の縫い代を切らないように注意しながら切っていってください。表に返して形を整えます。幅が短い方が上側で下が顎側になります。縫い代は下側に折っていきます。両端にゴムを通すところを作っていきますが、その前にこの端から1センチのところをカットしていきます。この印をつけたところをカットしていきます。端を1センチずつの三つ折りにします。1センチを1回、2回折ります。そして待ち針で留めておきます。そしてこの端を縫っていきます。両端にゴムを通していきます。これで完成です。子供用のマスクを2サイズ作っていきます。裏地に無地の布を使っていきます。2枚の布を中表にして上から1センチ、下から1センチのところに印をつけて待ち針で留めます。上下それぞれ端から1センチのところを縫っていきます。それぞれ1センチのところを上下縫っていきました。縫い代を折っていきます。そして表にひっくり返していきます。上下それぞれの端に押さえステッチを縫っていきます。表を上側にして上端から5センチのところを折っていきます。そして両端からそれぞれ 9.5 センチのところに印をつけて、この角からその印に向かってラインを引いていきます。こちらのサイズは上端から4センチのところを折っていきます。そして両端からそれぞれ 8.5 センチのところに印をつけます。この角を合わせて印のところまで線を引いていきます。そして今引いたラインのところを縫っていきます。
今縫ったところから1センチのところを残して切り落としていきますが、手縫いの場合は今縫ったところから外側に 5mm のところにもう一つ縫い目を縫っていきます。5mm 外側も縫い目を入れました。最初に縫った1本目の縫い目から1センチのところを切り落としていきます。2本目の縫い目を切らないように気をつけて切り落としていってください。こちら側が鼻側の上になります。縫い代を下側に折って形を整えていきます。角を約1センチ切り落としていくので印をつけていきます。今1センチ印をつけたところからこの角に向かって切り落としていきます。反対側も同じように印をつけた1センチのところからこの角に向かって切り落としていきます。ゴムを通す部分を1センチずつの三つ折りにします。1センチ折ってさらに1センチ折ります。1センチ折ってさらに1センチ折ります。そして端を縫っていきます。ゴムを通す部分を縫っていきました。ゴムを通していきます。子供用 M サイズにゴムが通りました。子供用 S サイズにもゴムが通りました。子供用の S サイズと M サイズが完成しました。最後までご視聴ありがとうございました。良い一日をお過ごしください。